私の番ね。黒いスケの報酬によって気づかれた魔導工学の成果か。見たところ本格的には稼働していないみたいね。ああ、独立国時代に潜入した時は露骨に怪しげな雰囲気だった。そうね、あの時はクロスベル中の霊力が吸い上げられていたみたいだし。うん、でも限定的だけど起動はしてるみたいだね。来るよ、みんな。魔導のゴーレムってやつ？ええ、錬金術の産物でしょう。アークス2は調達済みだ。リンクで連携して撃破しよう。ああ、それからブレイボーダーも試そう。キーヤちゃんは下がっててね。うん、でもサポートはするからね。相手になるわ。なかなかの手強さね。ああ、
このまま登るとしたら気は抜けなさそう。二人ともさすがだな。さすが永久目前と言われているだけはありますね。セラネイアガットと比べたらまだまだだけどね。風の牽制と比べてもまだ道半ばってところかな。二人とも結構いい線いってると思うけど。そういう君こそものすごい獲物を使いこなしてるというか。かっこいいね。ありがとう。まあ元執行者としてもう少し勘を取り戻したいけど。そうか、そうだったな。その確かヨシワさんの。あ、執行者ナンバー13、漆黒の牙を名乗っていた。レンはナンバー15、殲滅天使ね。ちょっとした黒歴史ってところかしら。